二刀流。二刀流とは投手と打者を両立する選手のことを指し、今から80年ほど前のプロ野球黎明期では存在していたものの、近代化が進んだ現代プロ野球においてはほぼ存在せず、たとえ高校時代に投打で活躍したとしても、プロ入りしてからはどちらかを選択するのが当たり前で、まずプロ野球で投手と野手を兼任する発想自体がありませんでした。あの男の出現までは。大谷翔平。日本ハム時代の2016年には10勝22本をマークし、シーズン MVP を獲得。18年からはロサンゼルスエンゼルスに所属し、この年のアメリカンリーグ新人王に輝きました。そして先日行われたホワイトソックス戦では、MLB で118年ぶりとなる2番ピッチャーで先発出場。第1打席では DH 会場の投手として、MLB 史上初のホームランを放ち、メジャーリーグのファンたちを驚愕させたんです。そこで一つの疑問が生じました。二刀流はなぜ生まれたのか。というわけで今回の動画は二刀流誕生の秘話を紹介したいと思います。ではどうぞ。花巻東高校時代。花巻東高校時代の大谷選手は投手、打者両方で超高校級と評され、打者としては高校通算56本塁打をマーク。2012年春の甲子園では当時高校ナンバーワン投手の藤浪晋太郎投手からホームランを放ちました。投手としては3年夏の岩手大会の準決勝でアマチュア野球史上初となる160キロを記録。この圧倒的なポテンシャルは日本プロ野球界だけでなくメジャーリーグでも注目されていました。そして2012年9月18日にはプロ志望届を提出。この時大谷選手は国内とメジャーの選択について五分五分ですとし、メジャーリーグは素晴らしい場所だと思うし、多くの名選手もいる。最初から挑戦したい気持ちで花巻東にも入ってきた。プロ野球は野球を始めた時からここで活躍したいと思っていた場所、両方とも魅力がありますと話しました。そして10月1日付で交渉解禁となってからは、ロサンゼルスドジャース、テキサスレンジャーズ、ボストン、レッドソックスの3球団と面談。10月11日、レッドソックスと面談した後の取材では、野球以外の言葉や環境の部分ですごく不安があったけど、解消してくれた、大丈夫かなと思うと話し、さらに言葉も自分でなるべく話せるように、そういうのも踏まえてプロだと言われた、そういうのも自分でやらなきゃいけないと思うと続け、メジャー挑戦する上で抱いていた不安が解消されたことを明かしました。また他のメジャー球団との面談後では、メジャーの育成方針について、なかなか上には上がれず、下のマイナーリーグでの練習を大事にして、メジャーに上げてくると話を聞かせてもらった。そこは監督も自分もすごく賛成している部分もあると話しました。このようにメジャー球団との面談を重ねていくうちに、だんだんと気持ちはメジャー挑戦へと傾いていき、花巻東校、佐々木監督、国内球団入りを希望する両親と何度も話し合いを行いました。そしてドラフト会議、4日前の10月21日、大谷選手は花巻東校で会見を開き、メジャーリーグ挑戦を正式に表明しました。アメリカでプレーさせていただくことに決めました。やっぱり自分の夢、入学した時からそういう気持ちは強かった。どちらの憧れもありましたけど、メジャーリーグの憧れの方が強かった。これまで前例のない決断になるかと質問されると、周りの意見と食い違うこともありましたけど、誰かが納得しないのは嫌だった。最後は自分の意見で決めさせてもらいました。背中を押してもらい感謝していますと話し、4日後に控えるドラフトでもし指名されたらの質問に対しては、自分の気持ちは変わらない、どういう風になってもメジャーへの思いは強いですと断言しました。このように大谷選手は完全にメジャー挑戦を決断し、各球団はドラフト戦略の見直しに迫られました。そして2012年10月25日ドラフト会議、各球団の指名選手が次々と呼ばれ、大谷選手のドラフト1位を検討していた楽天、 DeNA は指名を回避。しかし日本ハムは大谷選手を強行指名し、会場を騒然とさせました。ドラフト指名を受け、大谷選手は練習着姿で取材に答え、ちょっとびっくりした部分はありましたし、動揺もしたんですけど、今日こうして指名していただいて、自分の気持ちは変わらないですけど、すごく評価していただいたのはすごくありがたいなと思っていますと話しました。日本ハムサイドの秘話。日本ハムは大谷選手を高校1年の頃からリストアップしており、3年春の選抜での投球を見て、ドラフト1位指名の方針を固めていたと言います。そして大谷選手がプロ志望届を提出した後、日本ハムは即座に面談を申し入れ、大谷選手との面談を担当した大渕スカウトはこの時の様子を、会話の中で自分がイエスなのかノーなのか、白なのか黒なのか、非常にやりづらい会話をさせられてしまって、これはまずいぞと、これつまり本気なんだと感じ、学校を出た後すぐ当時の日本ハム山田 GM に電話をかけ、大谷が本気でメジャーに行く気ですと伝えたと語っています。こうして大谷選手のメジャー挑戦の固い意志を確信した日本ハムですが、大谷選手をドラフト1位指名する方針がブレることはありませんでした。
そして大谷選手のメジャー挑戦正式表明、各球団がドラフト戦略の見直しに追われる中、日本ハムも前年のドラフトで巨人以外入団拒否を公言していた東海大菅野智之投手を強行指名し、入団拒否された事例があっただけに、今回は大谷選手の指名を見送るのではないかと予想されていました。しかしドラフト当日、日本ハムは大谷選手を強行指名。日本ハム山田 GM はこの指名の理由を、もうダメならば責任を取ってもいい、取れる選手を取るということではなくて、球団として何としても取りたい選手を取る、それがドラフトだと思っていますと語りました。入団交渉。ドラフトから一夜明けた10月26日、日本ハムは指名挨拶のため花巻東高校を訪れました。がしかしこの時は大谷選手は顔を見せず、花巻東高佐々木監督が対応。山田 GM は、今日はできなかったです、会えなかったのはしょうがない、覚悟はしていましたと険しい表情で取材に答えました。そして1週間後の11月2日、日本ハムは大谷選手の自宅に出向き、大谷選手の両親、そして大谷選手本人に指名挨拶を行いました。この時山田 GM は、本人は出てこないだろうと思っており、とりあえずご両親だけでもという気持ちで挨拶に出向いたところ、本人がいてびっくりしたと振り返っていました。そして話し合いが行われ、同行した大物スカウトは栗山監督のサインボールを持参。そこには、大谷君へ、夢は正夢、誰も歩いたことのない、大谷の道を一緒に作ろうと書かれており、受け取った大谷選手は嬉しそうな表情を浮かべていたといいます。日本ハムは会話の中で大谷選手の思いを確認。その中で、ただメジャーリーグに行きたいのではなくて、メジャーリーグまで行きたい、長く野球選手を続けたい、パイオニアになりたい、この3つの思いを会話の中で拾うことができ、これらのキーワードが後々の交渉で大きなキーとなってくるんです。そして11月11日に行われた大谷選手の両親との交渉では、大谷翔平君、夢への道しるべ、日本スポーツにおける若年期海外進出の考察と題して、高卒から直接メジャー挑戦するリスクなどをまとめた30ページの資料を用意し、プロジェクターで壁に映しながらプレゼンを行いました。日本ハムがこの資料の中で特に勝負手としたのが、韓国球界をモデルにした箇所。日本球界では高卒からの MLB 挑戦は過去に例がありませんが、韓国では近年、高校生のドラフト1位クラスの逸材がメジャーへ流出。がしかし、成功例が少なく、国内球団を経験し渡米した方が成功確率が飛躍的に高まること、技術が未成熟での挑戦はリスクがあることを具体的に示しました。日本ハムの熱烈なプレゼンを受けた大谷選手の父親は、大変いい話を聞かせていただいた、細かく本人に伝えたいと話しました。そして11月17日、大谷選手本人と両親が同席して行われた交渉では、あの切り札が飛び出します。二刀流。日本ハムは大谷選手をエース兼任4番、いわゆる二刀流の選手として育てたいという方針を提示します。日本ハムが提案したこのかつてない発想は、栗山監督と山田 GM の会話の中で生まれたというんです。栗山監督の、大谷って選手はピッチャーバッターどっちがいいんですかとの質問に、山田 GM は、難しい質問だけど両方いいんじゃないかなと回答。すると栗山監督は、二刀流ですよね、2つやりましょう、できますよと答え、二刀流という発想が生まれたと言います。山田 GM は大谷選手本人に、そういった部分ではパイオニアになる、パイオニアとして育ててみたい、長くできれば一番いいと訴えました。また二刀流構想以外にも、NPB で高卒選手が活躍し成功している現状や、球団内に16人のメジャー球団を経験した職員がおり、大谷選手の将来的なメジャー挑戦のバックアップ体制が充実していることもアピールしました。そして最後の交渉となった11月26日、初めて栗山監督も同席し、大谷家との交渉が行われました。栗山監督は大谷家側に、僕は僕の経験上大谷翔平君側で話をします、もし大谷翔平君の親だったら、僕がマイナーリーグ、メジャーリーグで取材している状況で、メジャーで活躍するには絶対日本でやって、こういう形でメジャー経験をしてアメリカに行くべきです、評価を受けて場所をもらっていかないと、なかなか日本人が行っても活躍しづらいんですと、自身が長年キャスターとして各地を取材した経験をもとに説明したと言い、僕は日本ハムに来てくれなんて一言も言ってないんです、大谷翔平の夢を叶えるなら僕ならこうしますという話をさせてもらいましたと振り返りました。大谷選手の母親はこの時の日本ハムとの交渉について、栗山監督も球団の方もチームのためより翔平のためにこうした方がいいんじゃないか、ああした方がいいんじゃないか、一緒に頑張っていこうというような感じで訴えかけてくれてたんで、やっぱりその気持ちはすごく伝わったと思うんですねと10回しました。そして最後の交渉が終了、山田 GM はあとは本人の結論を待つだけと話し、大谷選手は球団やプロ野球の良さ全てを伝えてもらったので、決める上での判断材料になった、新たな発見もあったと取材陣に答えました。そして交渉最終日の12月9日、
大谷選手が後にあれほど緊張する一日はこれ以上ないんじゃないかなと振り返る記者会見が行われ、多くの報道陣に囲まれた大谷選手は、本日北海道日本ハムファイターズさんに入団させていただくことを球団さんに伝えさせていただきますと日本ハム入団を正式表明し、加えてたくさんの方にご迷惑をおかけして申し訳なかったと思う、1年目から活躍できるよう頑張りたいと謝罪します。報道陣に日本ハム入団一番の決め手となった部分を聞かれると、やっぱり最初はより早く行った方がアメリカで長くトップで活躍できると思っていたので、それを交渉の資料であったり自分の知らないことがあったので、そういった部分で変わってきたというのと、最初の自分の選択肢にバッターとピッチャー両方やるということも自分では考えてもいなかったですし、それが一番大きかったかなと語りました。この会見前、日本ハムは会議室で大谷選手と対面、お世話になりますと回答をもらい、その時の心境を山田 GM はこれまでにない喜びでしたねと笑顔で振り返りました。このように日本ハムは大谷選手のただメジャーリーグに行きたいのではなくて、メジャーリーグまで行きたい、長く野球選手を続けたい、パイオニアになりたい、この3つの思いを大谷選手の立場に立って徹底的に考え抜き、3回目以降の交渉でクリアにしていき、大谷選手が最大の決め手となったと語る二刀流の提案は、パイオニアになりたいという大谷選手の思いと、その思いに応えたい日本ハムとの間で生み出されたかつてないアイデアなんです。そして日本ハムに入団した後の大谷選手の活躍は皆さんご存知の通りだと思います。というわけで今回の動画は以上となります。栗山監督は日頃から先入観を持たないことを意識しており、僕も今回この動画を作っていて、自分もいつの間にか先入観にとらわれ、知らん間にこれはできる、これはできないと決めつけている部分もあったのではないかと思い、気づかされることが多かったです。これからもこのような動画を上げていきますので、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。新たにサブチャンネル、ツイッターも開設しますので、概要欄からフォローお待ちしております。ありがとうございました。